正直まあ、すぐには寝れないか、すぐには寝れないんで。あー、ベガきつそう。あー、ユリアンベガきつそう。あ、これ後ろ投げ食らった方が悪いっすね。これよくあるんですけど、だから思うんだけどさ、こうなんだろう、ここでジャンプ重ねてよくない？ジャンプ重ねちゃダメなの。確実に無敵ねえし。これなんか下手になんか地上から重ねるからさ、こう後ろ投げとか通るんだけどさ、ブラストやんないでジャンプ重ねてよくないって思っちゃうんだけど。2指目でジャンプするね。じゃあ2指目でジャンプした方がいいんじゃない？もうそれを徹底してやるっていうか。今だって後ろ投げ食らったから、その余計なのをなくすっていうとこじゃない。あ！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 俺は立てるんだけどなぁ。俺は立てるんだけどなぁ。もしかしたらブルーライトカットメガネかけると中段立てるようになるかもしんないよ。おお、うまっ。さあ、これジャンプじゃダメなの？2、あ、ここ前ジャンプ。これだって無敵ないぜ。台形重ねてっけど。おお、すげえな。スキル2だとそうなるんだ。これ絶対なんかみんなジャンプであんま置き詰めしてこないけど、マコとかってやっぱ前ジャンプじゃん。基本。ユリアンの置き詰めには。ジャンプを重ねるみたいな。そこら辺をなんかやるやらないだけで全然違うんだね。後ろ歩き。おい、ガードになってるじゃん。ガードしに行くんだよ、ここ。もうダウン取ってるか。おい、なんかユリアンがまた攻めが続いてるじゃん。これしゃがみガードじゃなくて後ろ歩きしとけば、もう2回ポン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 ガードして、あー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 、インジスの対処の仕方がやっぱね、なんかそんなにあんまり共有されてない気がするんだよね。そうだね、なんかもう基本的にやっぱね、飛びに行くと思うんだよ。てか飛んで、うまいユリアン対策してる人みんな飛んでるから、ジャンプ強攻撃にするか、まあ、ちょっと近いって言うんだったら、ジャンプ中継にするかで。特に画面端なんて。でもだってガード差しでさ、15プラスされるから、なんか実質あんま変わんないんだよ。これでいいじゃん。で、あとは、こう、中出し術を、こう、こう、振りはしました。これ、後ろ歩きすれば、こう、ガードになって終わるから。こう、しゃがんでると、こう、ガードになんなくて、エイジス残ってやべえことになってるじゃん。これで終わりっすよ、これで。ガードになってるじゃん。ガードしに行くんで、ここ。もうダウン取ってるから。おい、なんか、ユリアンがまた攻めが続いてるじゃん。トキドとかは、結構こういう対策をやっぱしっかりやってて。まあ、ここら辺やっぱね、そのエイジスの対処方法をやっぱしっかりすれば、やっぱりもったいない。なんか攻めが続いちゃってんだよ。本来だと終わってるところが。そこら辺ちょっとやってみてください。